つくばねうつぎは、スイカズラかつくばねうつぎ族の落葉低木。落葉紅葉樹の低木。樹高は2メートルになり、密に分子する。樹皮は、肺褐色で薄く剥がれ、若い枝にはわずかに毛があり、褐色か、赤つ色。葉は、長さ1から3ミリメートルの葉平をもって耐性する。葉身は高卵刑から長打円上卵刑で、 長さ2から5センチメートル幅1から3 5センチメートルになる。葉縁には荒く不規則な巨子があり、葉の両面には短い毛が生えるが、表面には生えない場合がある。花期は5から6月。枝の先端から共通花柄を出し、5個の同じ長さの学片をつけ、普通2つ花をつける。果敢は2、唇状の金状ロート型で白色。 紅白色、時に黄色、稀にピンク色になり、長さは1.5から3センチメートルになる。雄水は4本ある。柿は9から11月で、果実は長さ8から14ミリメートルの線形の痩せ花になる。桃花は耐性してつき、卵形で、ガリンは8から12枚あり、枝と同色である。枝先には蝶花がつき、しばしば5枚の学片がついている果実が残っている。 洋根は三角形や、東昇型で、遺憾タバコンは三個ついている。和名は、果実が、プロペラ状の学片をつけ、羽根付きの筑羽根に似ること、枝の様子がうつぎに似ていることに由来する。日本の本州の東北地方の太平洋側、関東地方及び中部地方以西、四国並びに、九州の北西部に分布し、丘陵地や山地に生育する。ありがとうございます。